定のお知らせです。明日7月11日11時よりエンジェルス対ヤンキースを J スポーツプラスで生中継、そして18時から J スポーツ ESPN で録画放送します。ぜひご覧ください。詳しい放送予定に関してはホームページまたはカスタマーセンターへ。ケーブルテレビでご覧の方はご加入のケーブルテレビ局にお問い合わせください。そして NLB のスタープレイヤーたちによる夢の対決 MLB オールスターゲームが今年も開催されます。 J スポーツではこの第80回 MLB オールスターゲームを同日録画で放送します。初回放送は7月15日13時午後1時から J スポーツ ESPN にて放送です。9年連続オールスター出場が決まったイチロー選手の活躍も期待されます。世界最高峰の選手たちが一堂に会する夢の祭典をぜひ J スポーツでお楽しみください。変わって明日の予告先発発表されておりますのでパリーグご紹介しておきます。まずはホークスと楽天は上内と永井、そして日本ハムロッテは八木と唐川、あとは西武ドームはワズディンと岸田と予告先発が発表されております。ということで藤本さん、明日は上内ですね。そうですね、ホールドンかなという感じがしたんですけどね。ある意味ホールドンはもう日曜日またしっかり同じ感覚でということなんですかね。そうですよね、はい。あんまりいい時って流れをね、あのね、その1日早くしたり1日伸ばしたりしたくないんですよね、だから同じ形で投げさせたいんじゃないかなと思いますね。杉内が背筋痛1回先発を飛ばすということで明日は上内、そしておそらく日曜はホールトンということになるホークスの先発投手陣ということになります。今日は大場が6回までゼロに抑えて7回もマウンドに上がっております。さあ楽天ラッキーセブンはリンデンからの攻撃です。大場は6回まで球数が106、打たれたヒットは2本とこういうことになっております。先ほどね、その秋山監督に高山コーチが来てね、はい、なんか話をしてましたよね、大場をこの回生かそうか、ね、もう変えようかというところじゃないですかね、だから大場はこの回しっかりね、3人で終わればね、やっぱり次回またこの大場であるわけですから、はいはい、それでどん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 自信をつけてね、ローテーションピッチャーになっていくわけですから、やっぱりこの回しっかり投げないといけないですよ、はい。以前藤岡が岩隈と投げ合って、5回あたりまで好投したときに高山ピッチングコーチが岩隈と投げ合っての好投は価値があるというお話あったんですが、そういった意味では藤本さん、今日ね田中と投げ合ってのこの大場の、だから、そういうものをね、大場自身が自信つけていけばいいわけですよね。自分の自信にすればいいわけですよね、ここはワンスリー大事な先頭バッターですが、ちょっと力がね入ってきてますもんね、こういう、ね、ところを乗り越えないといけないですよね、ね、こういうのは本当に自分の力で乗り越えるしかありません。オーバー、結局フォアボールになります。またこういうフォアボールで首脳陣がどう判断するか、高山ピッチングコーチマウンドに歩み寄ります。こういうところだと思いますよ。だからこのね、あの高山コーチと秋山監督がねこう話をして、よし次の回も行こうということで、この回を乗り切ってくれたらまた信頼度ももっと高まるんですよね、やっぱり100球超えたらこうかってなってしまうじゃないですか、その辺がやっぱりもう一つ大きくならないといけないでしょうね、大場もね。確かにここまでゼロに、ね、抑えたことは評価できますが、何か後味がねちょっとこう悪いというか、ランナーファーボールで出してマウンドを降りるという格好になってしまいました。でもね、6回までは本当にいいピッチングしましたよ、はい。だからね、今日ね大場が反省するところはって言うたらやっぱりファーボールですよね。やっぱりファーボールがもう少し少なくならないと
やっぱり自分で自分 の, その首を絞める形になりますからね。なるほど、そこは次回以降の反省材料にしてほしいということになります。さあそして2番手は摂津がコールされました。福岡ヤフージャパンドームです。同点の場面ではありますが、摂津を2番手コールしたのは秋山監督。大場はベンチに下がっております。そして2番手は摂津、まあ、基本的には勝っているゲームということが多いんですが、今日はこの同点しびれる展開続いております。摂津が2番手としてコールされております。摂津ももうすでに36試合登板、これが37試合目。まあ、藤本さん本当に改めてなんですが、摂津はよく投げてます。よく投げてます ね。だから本当1年目でこんだけね、はい、頑張れるピッチャーなかなかいませんよ。前回の登板は8日のゲームオリックスとの10回戦、その時は1回と3分の11安打打たれましたが、ゼロに抑えてコールドをマークしています。まあ、ここまで36試合という登板も見事なんですが、そのうち20ホールドをマークしているという摂津、しっかりと中継ぎの仕事をしています。通常勝ちの場面での登板が多い摂津なんですが、藤本さん今日の流れを考えるともうここは当然摂津になってきますかね。やっぱり田中とこれだけで投げ合った、ね、まあ、大場も立派だけど、この試合をやっぱり潰したくないっていうのは当然ありますよね。だから同点ですけど、ここで摂津ファルケンボークで出てくるんじゃないですか。そして味方の反撃を待つと、はい、まあ、大場にはね、その例えばあの勝ちがつかなかったり、これで勝てばね、大場のピッチングがやっぱり認められるわけですから。とにかく、まあ、オーバー確かにちょっとこう林田には嫌な形歩かせてはしまいましたが、まあ、見事なピッチングと言っていいでしょう。マウンド降りてノーアウトランナー一塁、中村典弘、摂津と中村典弘ということになります。あ、送りバントの構えは中村典弘です。考えられますか、送りバント。今ね、ちょっとするとね、バントの構え見せましたけど、中村がね調子悪いだけに、送る可能性もありますよね。なるほど、今の調子を考えれば可能性はあると、はい、何か送りバントの構えをすっと見て、三塁手の松田も前にポジションを取っています。送ってきました。あっと、しかしこれ一塁は間に合います。少しボールが手につきませんでしたが、一塁はアウトになって送りバント成功。ワンアウトランナー二塁です。ね、だからバントもうまいですね。今ねかなりこう体勢崩してしっかりと送りバントを決めました中村典弘。さあ得点圏にランナーを進めて、丸見野村監督も1点勝負と見て中村に送りバントをさせて、そして打席は平石。ワンアウトランナー2塁です。楽天のラッキーセブンの攻撃、ここをしっかり抑えてホークスのラッキーセブンにつなげていきたい、そんなホークスファンの願いもあります。福岡ヤフージャパンドーム。さあ田中に先制点をプレゼントすることができるか平石です。
ノーツー。ホークスの外野陣は前に来ています。そうですね、もう絶対に内野の間を抜けた頃じゃ帰れないポジションですね、ですね。レフトがちょっと深いかなという感じですね、全体的にはかなり、ね、前に来てという。ノースリーです。珍しいですね、ボール先行するピッチャーじゃないんですけどね、はい。さすがの摂津もちょっとこう慎重になっているかもしれません。ノースリー、一つ決めてワンスリーです。とにかく6回まで両チーム得点なく試合は進んで7回に入っています。まさに一点勝負というような何か予感もする中で7回の表、田中は6回までゼロに抑えています。さあ 2-3 に持っていきました摂津。一旦ノースリーになりましたが、その設置の今日の、まあ、雰囲気的にはいつもとどうですか、そんなに変わらないということになりますか。変わらないと思いますね、ただコントロールだけですよ ね、まあ、ね、もちろんこういう場面は今年何度も経験しているでしょうし、本来の設置を出せばしっかり打ち取れそうなそんな場面でもありますが、一つ間を取って平石、カウントは 2-3 のフルカウントです。摂津対平石、セカンドランナーのリンデンが帰れば楽天は先制ということになります。ここはファールボール。楽天としても昨日ようやく連敗を止めました。そして今日は田中が本当にらしいピッチングを見せてゼロに抑えています。あとは打線がなんとか点を取っていきたい。ワンアウトランナー二塁で打席は平石です。空振り三振、最後は完全にバットが振り起こるような格好、摂津の球威が勝りまして三振でツーアウトです。いや、この辺が摂津の素晴らしいところといいましょうか。藤本さん、ノースリーになってからもしっかり打ち取る、あのね、そんな厳しいコースじゃないんですよね、本当ね、真ん中ですよ、それがね、やっぱり振り起こるで、それだけやっぱりキレがあるってことですよね、今ちょっと野村監督と平石が話をしている様子ありましたが、そして代打中村雅人がコールされています。代打は中村雅人。さあ、この中村雅人もしぶといバッターですが、セットとの対戦ということになります。ツーアウトランナー二塁。引き続き外野は前進体系、前進守備を取っているホークスの守りです。いわゆるこうしぶといタイプの中村雅人を迎えておりますが、こういう打者に対しては節どうですか、その打ち取り方というか。いや、もうどのバッターも同じじゃないですかね。あ、なるほど。もうこのバッターだからこういう投げ方というのはないと思いますよ。もうホームランバッターだろうが、こういうタイプのバッターだろうが、もう、
変わりはないと思います、ね、なるほど、うん、だからもう先発するピッチャーじゃないですからね、イニングでやっぱり勝ってる試合1点を守るピッチャーですから、そこまでそのこのバッターにこういう風な投げ方っていうのは考えてないと思います、ね、なるほどなるほど、はい、当然データ的なものは出てると思いますけどね、もうそういった意味では自分のピッチングをするのみというこの接通、だからほとんどね接通がねこの田上の際に首振ってないんですよ、ということはもう田上に任せるってことじゃないですかね、なるほど、ルーキー接通、そしてリードをするのは田上、ここは外れてワンスリーです、今日はちょっとね、そのボールがちょっとね、先行するというかね、アウトコースの先の球なんかもちょっと完全に抜けてましたからね、まあ、平石に対しては結果三振打ち取ったんですが、珍しく続けて、まあ、2人の打者に対してボールが先行しています、接通、7回のピッチングに備えるのは田中将大です、空振り、先ほどは平石に対して 2-3 からそれほど厳しくないコースではありましたが、球の勢いで打ち取りました、うん、まあ、今の空振りを見てもね、全然タイミング合ってないですからね、ボールとバット 2-30 センチ離れてんじゃないかなっていうぐらい、それぐらいの感覚ですよね、さあ 2-3 フルカウントから明らかな少しボール球になってしまいました、中村雅人がフォアボールで1塁2塁、そして草野をまた迎えるということになります、ね、やっぱこの辺がポイントですよね、この中村誠でしっかりアウトに即かフォアボール出して、この、ね、一番嫌な草野の前、草野と勝負しなくちゃいけなくなった、この辺がやっぱり今日のポイントじゃないですかね、先ほどの3回目もそろそろ出そうなという話したんですが、なんかまたしてもこの回というのはちょっと嫌な気もしますが、4回目のバッターボックス草野、ただもう本当にここまでの接地はしっかりと抑えるピッチング見せておりますので、たとえ草野といえどもここは接地にかけるというそういうホークスになります、その節を打ち返したい草野、ツーアウトランナー一塁二塁、均衡を破りたい楽天ですが、節対草野です、ウムさん、大場に対しては草野会っていなかったんですね、会ってないですね、今日はね、はい、ただ反対にね、その草野からすればピッチャー変わってよかったかなと思ってるかも分かりませんよね、まあ、なんといってもね、現状首位打者で今日3打席凡退はしておりますが、打率は3割4分9厘、得点圏打率も3割を超えています、黙々とキャッチボールを続ける田中に、さあ先制点送ることができるか、楽天です、ボテボテの当たり、国保摂津へ送ってスリーアウト、摂津がしのぎました、草野またしてもチャンスで凡退、7回の表楽天は無得点に終わっています。いや藤本さん、ちょっとこうボール先行して心配もされたんですが、結果的に抑えました、はい、そうですね、ちょっとね今日は力が入ってそのコントロール的なものが良くなかった割にはね、まあ、楽天 の, その一番怖い草野をね、はい、抑えてくれましたよね、オーバー、そして接地と継投、7回までゼロに抑えていますホークス、そして福岡ヤフージャパンドームホークスの応援歌が流れます、ラッキーセブンの攻撃です。